なんかかっこいい。そうです。カンペ。あ、これ飛行機モードじゃあかんねや。あかんね。さすがにそれはダメやね。電波飛ばないのか。Bluetooth オンにしとかな。洋楽と邦楽どっちがいい？ああ、はい。洋楽っても。おー、いいね。いいね。チョイスがいいね。夏だね。めっちゃ晴れてきてる。水分がブクブクいってる。あれこれしてる間にわけもこれぐらい使うとな。エースオブベースやで。おお、懐かしい。いやこれ結構大好きやねんけど。さっきかかってたもん。かかっとった。お、来たで、熱いぐらい来たで。ちょっと熱いぐらいである。これパチノックス。ゆきちゃんそっち座らしてや。どんなんこれパチノックス一回座ってよ。パチノックス。あ、やっぱりちゃうわ。違うな。ちゃうわ。針はあるけど、なんだろう。包み込まないね。なんかちょっとちゃうな、それな、やっぱ。あ、これええわ。値段だけのことあるわ。ええやろ。いいわ、これ。しっくりくるよな。くるくる、これいいわ。ヤギちゃん、ごちそうさん。どういうこと？いいわ、これ。いいええやろ。いいわ。あ、これハイバックやし、ええわ、これ。そうそう、もたれられんね。いいわ、これ。でもそれ値段で選んでるし。ありがとう。いいわ。全然ちゃうわ。やっぱちゃうわ。ええな。これで長持ちしてくれればな。いや、絶対するやろ。うわ、すげえ弾いたな。やっぱ水分含んでるのはきっと。弾きすぎや。すげえ弾き。